何よりも不登校を抱えるその保護者に対してですね、大変傷つけることになったということが後になって傷つきましてですね、そのことについてはどうしてもお詫びを申し上げないといけないと。今日午後、東近江市の小倉正清市長が面会したのは滋賀県内のフリースクールの運営者たち。一連の発言について初めて直接謝罪をしました。事の発端は今月17日、小倉市長が県内の首長が集まり不登校対策について話し合う会議で、国が今年3月に掲げたフリースクールを支援する取り組みを問題と見た発言です。フリースクールつってね、どこかで思ってやることが本当にこの国家のね、根幹をね、崩してしまうことになりかねないぐらいの私危機感を持ってるんです。さらにその後、不登校になる大半の責任は親にあるなどと持論を展開。滋賀県内のフリースクールの運営者たちは抗議文を提出し、発言の撤回を要求していました。今日の面会の場で小倉市長は謝罪をした上で、今後フリースクールの現場を視察する考えを示したということです。しかし発言の撤回については改めて否定しました。今撤回するということの、ということで沈静化させる時期はもう終わっているので、撤回するわけにはいかないということは最終的には申し上げました。基準とかその内容とかそういった細かいことを設定することによって、それは学校と一緒じゃないかということで、本来のフリースクールの趣旨を没却してしまうことにならないくなるなという、そういう意見を伺いましてね、なるほどそうだなという理解を私もいたしましたので、やっぱり話してみなければ分からなかった対話で得られたことというのは私たち自身もありますし、じゃあ次どうしていくかということにつなげていきますし、これでは終わりではないということも市長も言ってくださいましたので、今日の面会で理解し合えたと話す小倉市長、今後の対応が注目されます。関西テレビニュース YouTube チャンネルをご覧いただきありがとうございます。チャンネル登録よろしくお願いします。